普段のテレビでは見せない貴重な姿、俳優の久保田悠来、41、とモデルでタレントの木島明日香、26、が出演するアベマの人気オリジナル恋愛番組、私たち結婚しました4、の最終話となる第10話が6日午後11時から1時間スペシャルで放送される。夫婦、揃って大号泣での別れにスタジオ MC 陣も驚きの表情を見せる。本作は、韓国で2008年から約9年間レギュラー放送された国民的大ヒット番組、私たち結婚しました、を日本版にリメイクした、アベマ。オリジナルの恋愛モキュメンタリー番組。有名芸能人同士の期間限定の結婚生活に密着し、結婚式や新居の準備、寝室での様子など普段見ることができない、夫婦のリアルな様子を届ける。第10話では、夫婦として過ごす最後の一日を余すことなく噛み締め、互いへの愛と感謝が溢れる久保田と木島。結婚生活最終日に迫る別れの時間を前に、究極のカレー作りやトランプ、居酒屋での乾杯などこれまで通りの過ごし方で目いっぱい楽しんだ。バル、そして別れの時間の直前に、夜景の見える場所で結婚生活の思い出に浸っていると、寂しさをこらえきれなくなった木島が思わず涙。そんな木島を慰めつつも、年上夫、久保田も思わず自身の涙を拭う様子を見せ、大号泣の別れとなった。普段テレビ出演などでは決して見せない大粒の涙が止まらない木島の姿に、スタジオのチョコレートプラネット、松尾駿は思わず、こんな木島明日香、二度と見れない、と驚きの表情を見せた。